意外と吠えられないね。ブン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 なんだけど。かわいいね。キュンって。よかったね。和解した？いいじゃん。バイバイ。みんな人懐っこいね。ねえ、なんと。興味あるね。そうだね。見送りました。かわいいな。かわいいね。振り向いてる。あー、いいね、犬ね。飼ってると他の犬と交流できていいね。あー、これきぼうちゃんも残念でした。ぐいぐい言っちゃダメだよ、きぼうね。ちっちゃいラベびっくりするでね。言っちゃダメ。浮いてれば大丈夫なんだね。尻尾ブンブンじゃん、もう。もう行く？もう行くですか？かわいいね。お手してる。ダメだよ。吠えちゃダメ、吠えちゃダメ。お、ダメ。もういい。仲良くしてよ。お、いい。ほら、ほら、ほら、ダメ。ダメだよ。ああ、もう。落ち着いて、落ち着いて。うちは黒ラブだったんだよ。この子の前は。テッカテカ。写真などを撮るとね、光っちゃってね。大きな犬の利口、全然違う。これが、これ拳。おー。枯葉だと思ってた、ずっもうダメだよ。警戒。あ、でも尻尾振ってるね。いい子だね。ねえ、おとなしいね。大子と大君はね、ちょっとね、激しいな。気づかれた。可愛いんだけどワンちゃんって言われた。やっと落ち着いた感じだね。くっ
滑り台滑ってるだよね。気づいた。あ、さっきのワンちゃんだ。ないから行こうとしてるね。でもかわいい。子供に興味津々だね、今度。きぼちゃんしか見えません、この木。釣られた。ちょっとちっちゃくなっときな。困ってる。どうしようね。バイバイ。バイバイ。バイバイ。まだ4ヶ月なんですけどね。ダメだった。赤ちゃんで。ビビってでかいからな。まだでかいからな。行くか。知らないよね、そんなことは。